皆さんこんにちは。今回はですね、先日いただいた質問の中から3つ目の質問にお答えをしていきたいと思います。3つ目の質問は、シュガーリングのメリットとデメリットは何ですかということでした。はい、これはですね、もうシュガーリングの根本的なところに迫っていけて、すっごくね、大事なところを再認識していけるので、ものすごく大事な質問ですよね。はい、どうもありがとうございました。では、両方をね、示していくにあたって、まずは、デメリットの方から説明をね、していきます。そうするとそのメリットもね、引き続いてより深く、そうだよねって納得できると思いますので、では、まずシュガーリングのデメリットとは、シュガーリングは、デメリット、お肌に負担がかかることです。はい。って思うかと思うんですけれども、シュガーリングはどんなにね、気をつけてやってあげたとしても、どんなにナチュラルな素材を使ったとしても、どんなにオーガニックの優れた素材を使ったとしても、お肌への負担はゼロではありません。はい。だってね、よくこう冷静にみんなで考えてみましょう。シュガーペーストってどんなにナチュラルなものを使ったとて、まあね、言ってみればねちっとした素材ですよね。どんなにテクスチャーを気をつけて完璧にやってあげたとしても、この角質層の上に塗っていって、やっぱりね、ここにピタッと乗っかっていきますし、それでピャッと飛ばしていくことで毛を取っていく脱毛である以上、そういう脱毛法だっていうことである以上、お肌への負担がゼロなわけでは絶対ないんですよ。はい、残念ながらね、ゼロではないんです。もう本当に正直なところを言うと。はい。で、角質ってね、シュガリストさんによっては、この角質を取ってあげることでお肌がツルツルになるとか、毎月のようにお客様に通っていただいて、毎月角質ケアとして取っていただく、角質を取っていくことで、まあお肌が明るい状態をキープできるし、お化粧のノリもね良くなるから、それをねすごいプラスなこと、角質を取るっていうことがお肌に負担がかかってるっていう認識ではなくて、それがいいことだって思ってる方ももしかしたらいるかと思うんですね。でそこでですね、ちょっと、皮膚科学のね見解を含めて角質層のことについてもう一回皆さんと再認識をしていきたいなって思うんですね。そこを理解していくことがまずとっても大事です。はい。ではシュガーペーストがこう触れるね、この角質層っていうものの働きなんですけれども、これ私の昔のね作ったシュガーリングの本なんですが、これはね私の個人的な意見をまとめたものではなくて、ちゃんと皮膚科学のね見解がベースになってます。なので個人的な見解ではないんですよね。はい。ではまずね、角質層のね1つ目に代表的な働き、3つ挙げるんですけれども、まず角質層っていうのは角質細胞と細胞間脂質と水の3つの要素でできていて、でですね、その細胞間脂質がですね、この角質細胞同士をですね、こう角質の細胞同士をセメント、接着剤みたいな役割でくっつけていて、で表層に行くに従ってその接着剤がどんどん減ってきて、で結果もう接着剤が何にもない表面のところの角質細胞がポロポロと自然とターンオーバーで剥がれ落ちていくってね、そういう役目をしているんですが、このね層がねあるっていうところで、体の中の水分がですね逃げていくのを防ぐ役割っていうのを持っていますね。はい。すごい大事ですよね。体の中の水分を逃さないようにしてくれてるっていう保水機能っていうのを持っています。
で2つ目はですね、でその核を失ってこう薄いパイ生地みたいになった細胞たちがミルフィーユ状になってるんですけれども、それがねケラチンからできた硬いね細胞のこの重なりなんですね。でケラチンというのは髪の毛と一緒で水に溶けない、で化学物質に対してすごい強い抵抗力を持っていて、で外の刺激から守ってくれる役割っていうのを持っているんですね。なのですごくね強力なね防壁機能っていうのを持っています。これが2つ目で、3つ目の作用っていうのが、これちょっとすごく特殊だしシュガリストさんに絶対知っておいた方がいい作用なんですけれども、保護作用ですね。で外から刺激を受ければ受けるほどどんどんね硬くなってくれるんですよね。硬くなってくれて、より外から守ってくれる力をねより強化していってくれるんですよね。だからこそこう擦れるところ、豆がねできるこう刺激があるところって分厚くなると思うんですけど、膝とかもそうだしかかととかもそうだし、刺激が外からあるからこそ守ろうとして余計硬くなるっていう、機械的な外力への抵抗っていう力があって、で皮膚がどんどん硬くなることによってより保護作用っていうのを強めていくっていうね3つの働きがあるんですね。でこれを踏まえていくとですね、はい、シュガリングってどう頑張ってもこの角質細胞を除去しない、もうゼロっていうことはできないってさっき言ったじゃないですか。でそれをですねちょっとやり方が間違っちゃったり、ちょっとアグレッシブなシュガリングやっちゃったりするともっと取れちゃいますね、ここね。でこれもっと取れちゃうとこの保水機能であったり防壁機能であったりっていうのが、そういうバリアの役目を持つものが除去されてしまう。それっていうのはやっぱり、皮膚科学の見解から言ってもお肌には負担がかかっている行為っていう理解になります。でそれをですね毎月のように繰り返していくと、やっぱり皮膚っていうのはどんどん分厚くなろうとする。刺激に外力からのね機械的な外力への抵抗が生まれて、どんどん皮膚がボロボロに硬くなってしまって、で結果柔らかい皮膚が生えづらくなってイングローンとかできてしまうのは、やっぱりお客様の肌ちょっと硬くなってしまったりするっていうのも一つの原因なんですよね。はい。でこれを踏まえると、やっぱりシュガーリングが角質を取らない力がゼロではないってことと、角質がバリアだからあんまり取らないようにしなきゃいけない。こう毎月取ってしまうとやっぱり皮膚硬くなってしまうっていうね、この一連のね流れを踏まえると、やっぱり負担がかかってしまうイコールちょっとデメリットになるんですよ。ただしですよ、ただしここがすごい大事、ここからがすごい大事なんですけれども、はい、シュガーリングのメリットとして、ただしですね、シュガーリングをですね技術によってね、シュガーペーストのテクスチャーをまず完璧にしてあげて、手の動かし方ですね、手の動かし方を完璧にしてあげる。どのタイミングでどのポイントでどんな角度で手を倒すとポロンって取れる物理の力が働くかっていうのを踏まえて、皮膚の上をポロンってね滑るようなシュガーリングにしてあげると、この角質細胞を極限まで取らない施術にしていくことができるっていうところがメリットなんですよ。だからシュガリングお肌にね優しいって言われるのはですね、今まであった既存の松ヤニなどの粘着性の強いような、結構ベリって剥がしてしまうようなワックス脱毛と比較するとですね、そういう技術によって限りなく角質を取るっていうことを限りなく抑えてあげてですよ。で角質細胞をターンオーバーでここだけだとね14日間でここは再生されるっていうふうに言われてるので、あんまりここねバリバリめくらないような優しいシュガーリングに技術によってしてあげることによって、次回のシュガーリングまでには十分角質細胞がきちんとターンオーバーで再生されている。だからそのシュガーリングにしてあげてこそ
お客様がリピートリターンしてくださって何度もシュガーリングを重ねていってもちゃんと肌のターンオーバーが追いついているからこそちゃんと健康的な素肌を保っていけることができるっていうメリットになります。だからそうですね、メリットとデメリットってねすごいつながってますね。相反することですよね。はい。だからメリットとデメリット両方と、あと肌の仕組みっていうのをね頭に入れつつ、シュガリストさんはやっぱりいかにねこの角質を取らないで、お客様のお肌のバリアを取らないで常に健康的な素肌をね保っていただけるような施術をしていけるのかっていうね、技術によってそうしていけるよっていうところがで、今までのワックスよりやっぱり全然痛みも少ないし、やっぱりお肌の状態も違うってね言っていただけるのがすごく大きなメリットじゃないかなと思いますが、皆さんはどう思いますでしょうか。はい、ということでですね、そんな角質をね取りすぎないっていうのはシュガーリングのやっぱり良さを最大限に生かしていけるような技術の実演っていうのをですね、11月の福岡と広島のイベントでやっていきます。で、まだちょっとね残念ながら特に広島の方が参加者さんが少ないんですね。はい、ですのでぜひぜひこの質感とかペーストの厚みだったりとか手のね倒す感じとかもねやっぱり生で見ていただけると思うし、その音のね少なさとかね、もう見るからに本当にお肌に負担が抑えられてるなっていうのがもう見るからにね実感していただけるようなワークっていうのをそのイベントでねたっぷり用意してます。はい。で、他のねスクールの方、今回この質問をくださったのって他のスクールの方なんですけど、やっぱり違う先生のところで習われてるとやっぱり水元のねクラスって来づらいと思うんですよ。来づらいとは思うんですけど、でも私も指導者として思うのはやっぱり自分の指導内容にね自信がある先生だったらやっぱり他のスクールのクラスにどんどん行っておいでってね言えるものだと思うんですよ。私も生徒さんで他のスクールのなんかクラッシュのイベントとか行きたい、行ってみたいんですけどってマキさんとか連絡くださったことあるけど、全然行ってみてくださいなんてね言いましたし、自信のある先生だったらもう別に普通にそんな先生の手前行きづらいなとかって生徒さんって思っちゃう方いらっしゃるようなんですけどね、私は先生指導者として全然そんなこと気にしないでほしいなって思ってるから、他の先生もきっとそうだと思うし、はい、だからそういうあまりね気にせずにぜひフラットの気持ちでね他のシュガリストさんともつながれるし、情報交換なんかもできるしね、来ていただくとね本当にもう絶対後悔はさせないし、もう絶対もう本当にいいものを持って帰っていただけると思います。はい、では今回のねこのねメリットデメリットと角質のお話ですね。はい、お役に立てると嬉しいです。はい、ではまた撮っていきます。